J1 リーグはすでに4節を終了しているのだが、すでに現在の順位表がカオスであると話題になっている。一体何が混沌としているというのか。早速現在の第4節終了時の順位表を見ていただこう。これである。いかがだろうか。パッと見分かりづらいところもあると思うので、一つ一つ解説していこう。まず首位の柏レイソル。昨シーズン J1 残留チームの中で最下位のチームである。しかもシーズン終了直前まで J2 降格に片足突っ込んでいたクラブ。リーグ終盤には5試合連続でロスタイムに失点し、半泣きになっていたクラブである。そんなクラブが現在堂々の首位を走っている。その要因はやはりシーズンオフの大型補強、監督をはじめ正直よく獲得できたなと思えるような選手を補強し、既存の選手たちとの融合も今のところうまくいっているようだ。ポゼッションに重きを置くリカルド・ロドリゲス監督。ショートパスの本数は1試合平均 684.3 本、ボールの保持率も 63.1% と、どちらもリーグトップ。リカルドサッカーが色濃く出た内容となっており、このサッカーが定着し結果を残せるようであれば、かつて合計で9シーズンと長きにわたり監督を務めたメルシーニョ監督のように長期政権を築いてほしいとクラブ上層部は思っているのではないだろうか。シーズン前には大型補強に加え既存の主力の残留にも成功しており、個人的にはシーズンオフに強化部が最も仕事をしたクラブの一つだと思っているので、選手層も分厚い。気になる点は現在の J リーグのトレンドは非保持、いわゆるボールを持たないサッカーが主流となっており、大体この人のせいだと思う。このリカルドサッカーが今季どのような結果を残すのかは非常に興味深いところである。続いて2位の湘南ベルマーレ。昨シーズンは夏場あたりからチームが噛み合いだし、最終順位が15位なのだが、後半戦は鹿島アントラーズ昨シーズン5位、東京ヴェルディ昨シーズン6位、サンフレッチェ広島昨シーズン2位、 FC 東京昨シーズン7位と上位陣をことごとく粉砕し、怒涛の4連勝。町田ゼルビア昨シーズン3位にも勝利しており、リーグでは死神のごとく恐れられた。だが今シーズン開幕前ではどこかのチャンネルでは残留はするだろうけど、選手層チームの規模感からして今季も残留争いやろななどと予想されていたのを尻目に、3勝1分け得失点差で2位なだけで無敗で堂々とリーグを牽引している。その要因はやはり若きツートップ、今季も好調を維持し続けている福田翔、鈴木彰人両選手であろう。鈴木選手は開幕から3試合で3ゴール、福田選手は3試合で2ゴール1アシスト。単純にシュート本数でも鈴木選手は13本でリーグ1位、福田選手も11本で3位、ゴール期待値でも大迫選手に次ぐ2位3位を維持。それだけ多くの得点チャンスを生み出しており、湘南の攻撃を牽引している。ただし気になる点も。そんな好調な福田翔選手だが、4節横浜 F ・マリノス戦はベンチ外。突然の出来事であったため、当然記者などから質問が飛んだが、翔に関しては特別に話すことはありません。ベンチ外は自分の決断ですと山口監督からは冷静な回答。これについて監督、おこなの？まさか移籍なのか？怪我じゃないのかよ。なんかやらかしたんか？今話題のオンタジーなど
さまざまな憶測が飛んだが、現時点では真相は不明監督、怒っているように見える。とも言われており、現状ベンチ外にしたのは監督の選択ということしかわからない。怪我説、移籍説等に加え、第3節浦和戦では得点を決めたにもかかわらず前半で交代させられたことへの不満からの監督との不仲説などが噂されている。次節のスタメンベンチ入りメンバーに注目である。3位サンフレッチェ広島と4位鹿島アントラーズに関してはまあこんなもんやろという感じなので、今は特に触れない。多分別で動画を作成すると思います。5位の清水エスパルスは J リーグオリジナル10の一つではあるが、昨シーズン J2 にいたクラブである。その観点から見れば、7位のファジアーノ岡山は昨シーズン J2 5位のチームであり、クラブ史上初の国内最高峰のリーグ J1 で、ここまでは大健闘と言えるし、他クラブサポからも好意的な反応。昨シーズン新人はいじめられるとか言っていたクラブがいたような気がするが、きっと気のせいなのだろう。 J リーグにいじめはない。パワハラはあるかもしれんな。おい、やめろ。フットボール天国。さて、ここからは順位表の右側に触れていきたい。特に14位から下のチームについてである。言いたいことを分かりやすくするならこうである。昨シーズンと一昨シーズンの覇者、去年は天皇杯との2冠王者ヴィッセル神戸、 ACL 準優勝横浜 F マリノス、昨シーズン6位東京ヴェルディ、ルヴァンカップ準優勝アルビレックス新潟、クラブワールドカップ出場インテルリーベルトカと対戦する浦和レッズ、ルヴァンカップ覇者名古屋グランパスなどなど、バチバチの肩書きをまとうクラブたちがこの順位に低迷している。ただエクスキューズのあるクラブもいくつか存在する。神戸と F マリノスは ACL も絡み、スケジュールがガチガチ。神戸に至ってはいくらか控え選手を出場させるターンオーバーを使用しており、ある程度は理解できるのだが。16位アビスパ福岡、シーズンオフの選手の補強に関しては別動画でも語っている通り、この規模のクラブとしてはかなりの大型補強と言って良いレベルで、チームは強化された。しかし結果が現時点ではついてきてはいない。 J1 のサガン鳥栖時代に認定されたキム・ミョンヒ監督による数々のパワーハラスメント行為、公認ライセンスの降格と指導者の資格の1年間の停止。そんな氏の監督就任にあたってアビスパ福岡のスローガンは感動と勝ちにこだわるであり、基本理念には子どもたちに夢と感動、地域に誇りと活力をといった文言があります。これからもクラブの根幹である理念を大事にし、アビスパ福岡を応援するすべてのステークホルダーが胸を張って後押しができるクラブであってほしいと切に願いますと、昨年11月に福岡最大のサポーター団体ウルトラオブリが緊急声明で監督人事の白紙撤回を求め、福岡が深刻な経営危機に陥った13年10月にアビスパ福岡支援商品を販売、売上金の全額を福岡に寄付し、そこへ個人や法人からの小口協賛金が集まった結果として、資金繰りがショートする寸前でクラブを救った。2007年から福岡のスポンサーに名を連ねてきた。
そんな歴史を持つからし明太子の福屋がスポンサーを撤退。反対意見も少なくない中、アビスパ福岡は半ば強行に監督に就任させたといういきさつがある。そんな状況の中、結果が残せないとなると、くすぶっていた問題が再燃する可能性もある。17位のヴェルディもそうだが、選手たちは懸命に走り回りプレスをかけている。だが相手を捕まえきれていない、もしくは組織立った攻撃ができていない印象を受ける。うまくいかない時にはどうするべきか。ヴェルディのジョー副監督はこれまでの経歴だと 2,3 年くらいで指導したチームの順位は落ちてきている。今シーズンこの2人の監督については自身の監督生命のかかった正念場と言える。18位アルビレックス新潟は3試合目にしてようやくホーム開幕戦後半17分、長谷川元樹選手の2年連続となるホーム開幕戦ゴールで勝ち越し、今季初白星の期待が高まったが、後半ロスタイムに追いつかれ引き分けに。とはいえ昨シーズンと比較すると、日本代表ゴールキーパー、オーストラリア代表ディフェンダー、ルヴァンカップ得点王に加え監督まで抜けた新潟は今季も残留できれば御の字であろうか。そして今回の困ったチャンその1、浦和レッズ。シーズンオフ、このチャンネルの移籍の話題はこの選手から始まった。マテウス・サビオ選手、他にも国内海外問わずがっつり補強をしての結果が2分け2敗、未勝利では目も当てられない。繰り返しになるがボールの非保持と並んでスタンダードになりつつあるハイプレス戦術。元をたどればユルゲン・クロップ監督のゲーゲンプレスやラルフ・ラングニック監督のエクストリームプレッシングが近年の源流であると言われている。特にラングニック氏のプレスは高い位置でボールを5秒以内に奪う。ボールを奪って10秒でシュートまで持ち込む。相手に中央を使わせないという基本原則のもと、疲労度を管理するために毎朝血液検査をし、練習中も走行距離や心拍数がリアルタイムで計測され、疲労度が大きい選手は試合に出場させないといったやりすぎ感あふれる手法であり、実は正しく再現するためには実にきめ細かな配慮が必要な戦術であり、裏返せば簡単に実現できるものではない。さらに立ち位置、タイミングなども加わり、選手一人一人に対しやはり細やかな対処と指導が必要な戦術である。そこまで行って初めて従前に機能する戦術である。そしてうまく機能しないとすげえ無駄に疲れる。そりゃそうである。必死に走り回ってでも失点敗戦、そりゃ選手の心も折れてしまう。下位に低迷するチーム、もしくは何かうまくいっていない感のあるチームの共通点として、このプレス戦術がうまく機能していないのではないだろうか。散々披露した挙句ボールを奪えず、ボールを奪われゴールを奪われる。非枠内シュート総数を見てみると、やはりと言うべきか。現在最下位である名古屋グランパスの武田選手の名前が、3位にも浦和の西川選手の名前が見える。というか、現在10位のガンバ大阪の正ゴールキーパー市森選手の名前が2位に上がっているのには驚きだが、彼らが悪いのではない。彼らのチームが悪いのだ。非枠内シュート1位ということは J1 リーグで一番相手チームから最も多く、しかもゴール枠内にシュートをボコボコに打ち込まれているということである。親の敵のごとくボールを蹴り込まれる武田洋平に同情をしつつ、このプレス戦術の修正見直しができたクラブからこのボトムズから脱出できるのではないだろうか。いや、このボトムズではなくて下位に位置するチームって意味なんだ。
なんだけど。激戦の J1 リーグ第5節、勝ち点3を求めシャチと桜が火花を散らす。アウェー名古屋グランパス、鋭き牙を研ぎ堅牢な守備で敵を迎え撃つ。エースの一撃が淀港の空に轟くか。対するはセレッソ大阪、桜の誇りを胸に攻撃的サッカーで挑む。技巧とスピード、そして勝利への執念が試される。譲れぬプライド、決して退けぬ戦い。勝利の女神はどちらに微笑むのか。次回 J1 リーグ第5節、 J1 リーグ最多失点対決。絶望の中永井が走る。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。どの面下げてお願いしてるんだこいつ。